今、勢いよく巨大な船が海へと進んでいきます。全長およそ180メートル、5ヶ月をかけて作られた巨大な船が浮かびました。函館ドックでは進水式を一般に公開していて、訪れた人たちが晴れ舞台を見守りました。すごい大きかった。ガチャンってなった時のスピードとかがすごい思ったより速くて勢いがあるなって思いました。この船は台湾の事業者が発注した貨物船で、内装工事などが行われ引き渡される予定です。